ピンポンショップがつまらないということで、楽天禁止ピンポンショップ対決をしたいと思います。同点でした。まず私が3ポイント8ポイント8ポイント楽天勝負をね、はい、最後にして、はい、勝ち負けを決めます。対決の方は全員同じだったので3人でじゃんけんをします。そうやって決めたいと思います。ということでなりました。壊しちゃったけど。では、じゃあお題は好きなスポーツ。では、いきますよ。よーい、スタート。はい、今1-1でーす。近っ。もうそれ渡してるじゃん。好きなスポーツをどうぞ。カレー。ハレーですよ。あ、待って、これでしょ？これだよね。あ、これはマリアが取ったと。でもこれこの勝ち負けより楽天なんですよね。楽天は一着ついてます。ということで楽天勝負はマリアが1、マリノが2。マリノが2マリノが明らかに私の方が言ってたか。、はい、マリノが負けということで勝ったのはマリアです。ということでマリノが負けて、まずマリノが決まったということで、あ、やばいやばいやばい、どうした。あ、ウェッティ持ってるけど今はいいや。いや、見て、はい。はい、じゃあ勝ち負けの方は決まってないですか。ジャッキーは、ジャッキー、あ、だからマリノが2入ってこともありえない。ありえなかったです。いや、ランプ最終ジャッキーぽい。でもリンゴの匂いするんだよ。あ、でもリンゴジュースなんかやばそう。リンゴジュースって感じ。では飲んでもらいます。せーの。マリアもう一気に飲んで。Okay.
なんか切れてんだから大丈夫。だけで負けたんだもん。そうだよね。本当だよ。はい、ちゃんと飲んで口直してください。はい。ちょっと待ってね。ほうじ茶さ、直してください。どうですか？それが一番いい。うまい、超うまい。生き返った？